もソニーの ZV-1 L 字型グリップ。夕日に向かって歩くような感じになるから逆光になっちゃうんだよね。ずっと真っ暗な気がするけど、もうちょっと下げるか。これくらいならばなんとかいけるかな。今日も涼しいね。昨日初めて ZV-1 の吊り下げ型、ちょうちん型グリップで撮ってみたけど、なんかいい感じに手ブレ補正してる気がする。普通に通常のグリップの付け方すると、あのカメラの下にね、普通につけると結構ね、気持ち悪いね、ブルブルっていう手ブレがするんだよね。手ブレ補正の機能が、まあ、手ブレ補正が効いてるんだけど、その手ブレ補正の具合が、まあ、歩きながら撮るアクションカムじゃないからね、想定外なんだろうけど、そのブルブルっていう気持ち悪いブレ補正の、ブレ補正をするために、下がためにブレてるみたいな感じの映像なんだけど、昨日撮ったのこの提灯型だったら、その気持ち悪いブレはなかったね。結構いいんじゃないかと思って。まあ、この提灯型グリップをつけるためのこのリグが、スモールリグが出してるあのリグなんだけど、カメラのカバーみたいな鉄でできた部分ね。で、それに上側に三脚アームが入ってるから、そこに装着できる、グリップを装着できるってことなんだけど、そのスモールリグから純正のね、純正って言わないか、スモールリグが出してるグリップがあるのね。で、それをつければもうちょっと安心して使えるのかなとは思うんだけどね。このソニーのグリップだとこういう使い方を想定してないものだから、なんて言うんだろうね、直角にしか曲がらないから滑り落としそうな怖さがちょっとある。巡航だと綺麗だよね。朝のがいいな、やっぱり。もったいないよね。これ逆光だもんな。まあ、ソニーのこのグリップの良さは、この提灯型にした時の良さは、このグリップ持ってる、右腕でと持ってるけど、この持ってるとこで録画スタート停止、あとズームなんでできるから、これがスモールリグのグリップになると当然できないわけだよね。
この Bluetooth でつながってるリモコンだから、これもなかなかいいんだけどね。これはセイタカワダチソウだね。これセイタカワダチソウじゃない？今日はちょっとズームのスピードを速くしてみた。そうするとスッとズームしてくれる。今まではね、ゆっくり動くズームにしてたの。カメラの内蔵マイクで音を取ってると、そのズームの音をモーターの音っていうのかな、もうね、収録されちゃうのね。で、今ピンマイクでカメラから離したところにマイクがあるから、その駆動音が入ることはないからね。だから早いズームにしてます。シュッと、このスピード。こんな感じ。広角ズームしか使わないようにしてあるけどさ、デジタルズームも使ったらもっと、でも手ぶれすごいよね、きっと。あんまいい映像にはならないよね。あと今日ちょっと違うのは、ピンマイクの位置をいつもより、10センチぐらい低い位置に設置してみた。その理由は、歩いてるから結構ハーハーって息切れの音が収録されちゃうんで、それをね、少しでも軽減するためにちょっと離してみました。もう一つの理由は、ちょっとね、自分の声の質の問題もあるのかしれないんだけど、まあ声があんま大きくないんで、カメラのそのマイクの感度をね、少し上げてたんだけど、だからこれを感度下げちゃうと編集の時にね、上げなきゃいけなくなるから、もうちょっと上げておきたいっていうのがあって、だから感度は変えないでマイクをちょっと離してみた。その2つの理由ですね。少しずつ最適な方法が見つかっていく感じかな。昨日の石を並べた儀式の場所にもうすぐ着きます。あれは一体何だったんだろう。何のことはない、ただ並べただけなのかもしれないけどね。これ謎の儀式跡。南風がちょっと強いですね。自分の影が映ってるかな。
ちょっと寄り道、うん、子供の頃を思い出すようななんか側溝っていうの、水路っていうの、なんか懐かしい感じ。このお散歩カメラの動画はあまり内容に意味がなくて、日々散歩してるね姿を映像に撮るだけなんだっけ、まあ、景色を映像に撮っとくってだけなんだけど、まあ、長いことね高輪にいた頃からチワワのバウク、バウシュと一緒にねお散歩カメラをしていて、当時はいろんなカメラ使ってて、一番長かったのはライカの M8 かな、ライカの初めての M 型のデジカメ、それを使って、まあ、フルサイズじゃなかったんだよね、 APS-C センサーで、でカールツァイスの 50mm のレンズが大好きで、まあ、実質 75mm ぐらいの中望遠になっちゃうんだけど、シーゾナー 50mm1.5 だったかな、レンズの明るさが 1.5 ねっていうレンズの組み合わせが大好きでした。まあ、いくつもレンズ使ったけど、ライカレンズも使ったけど、一番好きだったのはそのカールツァイスのシーゾナーでしたね。まあ、その時頃からねずっとお散歩カメラってやってたし、ブログとか、今じゃあんまメジャーじゃなくなっちゃったけど、フリッカーっていう写真共有サイトでね毎日のようにアップしてたけど、バー君が半年ぐらい前にね死んじゃって、犬散歩もしなくなっちゃったんでね、本当は犬が一緒だったらもっと楽しいんだろうけど、まあだからただただ散歩してる景色を撮ってるだけなんだけど、まあ記録に残しておくっていうことと、まあそういうコンテンツがあってもいいよねと思って、ただただ喋るっていうのがねうまくできないんで、お散歩の中でね思ってること喋っていくみたいな、そんなチャンネルにできたらなと思ってるんだけど、まあ、動画撮って動画の編集も結構個人的には好きだしね、まあ、デザイナーっていう職業柄
向いてるんだと思うんだよね、編集もね。そんなんでね、15年前のからやってたお散歩カメラ、今もう捨てちゃったけど、お散歩カメラ .com っていうドメインも持ってたんだ、そういえば。それでサイトもやってたんだけどね、あの頃もっと動画を撮ってればよかったな。写真ばっかり撮ってたからな。写真が好きなんだよね、今も好きなんだけど、なんかライカの良さを知っちゃうとね、ライカにこだわるわけじゃないんだけどさ、自分が撮りたい写真っていうのがライカの、まあ、Q っていうライカ Q っていうモデルで、まあ、直近に使ってたライカだけど、それはフルサイズのレンズ交換ができない 28mm 単焦点だったんだけどね、あれのねフィーリングがすごく良かったんだな。あれの体験がね忘れられなくて、まあ、あれね落としたりとかして壊れちゃってね、手放しちゃったんだよね。まあでもまたあれを買うなんて、まあそこそこ高いんでね、なかなか難しいんですが、まあそういうカメラがまた手に入るようになるまで動画を撮ってみようかなと思って。もっと年取ったらね、写真がやっぱもうまたやりたくなるだろうしね。今日のコースに 1キロだね、短いけど。はい、じゃあ今日はこんな感じで、今日はこんな感じで終わります。ではまた。こんな感じで撮ってるんですよ。この ZV-1 の専用のソニーの本当は三脚ね、グリップ三脚、それをこのスモールリグのリグにの上にね三脚穴があるんで、それを使ってそこにグリップをつけて提灯型にしてるってことね。でこうすると、要はこう上で撮るより、上にカメラがあるよりも手ぶれが防げてる気がする。でこのスタイルで昨日今日は撮ってみてます。ついにこれっていうマイクを見つけたような気がするな。これデイティの V マイク D4 デュオ、前後にマイクがあるらしいね。こういうことだね、前方と後方でステレオにも撮れるらしいな、どうやら。前と後ろでこんな感じね。あ、今こうつけてるけど、この ZV-1 で後ろ向きにつけてるんだよね。これで前を撮影しながら自分の声を撮るっていう。でもこれ前方の音を撮ろうとか自撮りしようとするときは、これ外してこれひっくり返さなきゃいけない、前に向けなきゃいけないんだよね。それをこのマイクは
両方取れるってことだね。前だけ後ろだけっていうのはできるのかな。2つの独立したチャンネルとは言ってるね。簡単切り替え、2つの動作モード、フロントとリアで撮るデュアルオープンモード、前面および背面のオーディオソースにソースを気にすることなく録音できるシングルモードってのがあって、それは、このマイクがランダムに標準のセットトップマイクに組み込まれるため、インタビュー対象者の作成に集中できます。同時にポストエディットの効率を考えると、 D4 Duo のフロントエンド音源は左チャンネル、バックエンド音源は右チャンネルに入るので、一つのチャンネルを個別に最適化できます。あ、そういうことね。前後のマイクを、この前後のマイクを右と左に分けて録音するんだっていうモードがある。ステレオ効果を実現するために入力インターフェースを追加、 3.5mm 入力インターフェース、うわ、これがあるのか。なるほどね。ここにね、ラベリアマイクとかセットできるんだ。 3.5mm 入力インターフェースが装備されており、他の有線または無線の録音機器に接続でき、音質と距離の制限を打ち破り、ステレオ効果を実現、存在感を本物に戻します。おー。外部電源不要。TRS3.5mm ケーブルを介してカメラ、携帯、タブレット、ラップトップ、プラグ&プレイでバッテリー心配しないで使えるよってことね。iPhone でも使えるとね、っていうことはラベリアマイクをつないで、ステレオで撮っておけばいいってことか。フロントリアのダブル開口部またはフロントエンドのみ。ああ、それはステレオで撮れるっていうこと。そうだよね。ステレオで撮れるんだな。これはちょっと面白いよね。ステレオで撮った上にラビアマイク、ピンマイクで撮った音声はモノラルで入るってことかな。立体感があるってことだよね。しかも1万1000円で安い。マイクにしては安いしね。ちょっとこれ最強の Vlog カメラじゃない、マイクになるんじゃないかな。ちょっと楽しみだね、これは。ということで、デイティ V マイク D4 デュオ。デイティ V マイク D4 デュオ。これちょっとチェックですね。